上がったわ。これエナジーです。めっちゃ、おお。はい。さらにここで電気が。やば。え、頭に電気？はい。ハリケーテンからこんにちは、ピオハリケーン上田です。今日もモデルの鳥さんにお越しいただいてます。どうも鳥です。よろしくお願いします。鳥さん、はい、めちゃめちゃ、ね、エネルギッシュですけども。エネルギッシュだけど。実は甲状腺のトラブルがある。がありますよね。私甲状腺機能低下なんですよね。これ女性の方結構みんな悩んでると思うんですけど、ね、私もそのうち一人です。そうなんですね、はい、甲状腺がね、まあ、更新するバセドウとか、まあ、低下する橋本病とかいろいろありますけど、うんうん、ありますあります。ちょっと低下してる感じなんですね。ちょっとだけじゃなくて結構低下してるんですよ。そうなんですね。そう、これ薬飲むレベルなんですよ。これ実はハリ治療ですね、補ってあげると薬も数量少なかったとコントロールできるようになってくるんですよ。そういう治療があるんですね。そしたらいいですね。体も楽になってくるし、うん、エネルギーもこうバランスが整うんだね。やっぱり このエネルギーも今結構私エネルギッシュなんだけど、ってことはもっともっと、いやいや、首気をつけてください。あ、うんですよね。ぜひもっとエネルギーをください、はい、じゃあエネルギー上げ上げの甲状腺機能低下症改善の緊急治療行ってみたいと思います。 OK GO。はい、まずね、甲状腺機能とかっていうのも全体のバランスを取るのが大事なので、うんうん、まず、ね、体もリラックスしていた方がいいんですよ。うん、あ、ちょっと待って、ちょっとね、カッピングの後はありますけど首は結構いいと思うんですね、さっきやったの右左、お尻にかけてちょっといいですね、うん、お腹手をかけて右ひねってこっちちょっときつい、一回右に行きます。右は全然余裕、左がちょっとね、ちょっとあります、ね、これは全部全体リラックスさせないとですね、はい、で治療うまくいかないので、これもやっていきたいと思います。はい、わかりました。はい、甲状腺機能がこうバランスが悪いとですね、全体の体のバランスも悪かったりとかするんですよね、はい、ということでちょっとバランスをチェックしてみましょう。めちゃくちゃバランス悪いじゃないですか。これね、ホルモンのバランスとか骨盤内とか、はい、あと視床下部とか、あと甲状腺のバランスも悪くなってるので整えていきたいと思います。お願いします。ちょっとね、こう、はい、診断されてるどれぐらい経つんですか。半年前ぐらいですかね。ああ、はい、その時は悪、うん、結構低下、結構低下、結構低下、状態を整えた方がいいですね、うん、今何か特別されてるんですか。今普通薬飲んでるだけ。薬も副作用があったりとかしますから、うん、ね、少しコントロールできるようになっていいですね。コントロールできるので、まあ、改善していきましょう。わかりました。やっぱりですね、こう腎臓の腎ってエネルギーが下がってるんですよね。どちらかというとファイヤーですね、ファイヤーエナジーがちょっと下がってますね。でウォーターの方が高まってるんですよ。火と水ってバランス取ってるんですけど、甲状腺機能低下症の場合はちょっと水の方が多くてですね、冷えっぽかったりとかするんですね。もうめちゃ冷えてますでしょ、ね、うん、冷えてます、冷えてます。ちょっと顔がほてりやすいんで赤くなりやすいんです、うん、だからエネルギー全部整えていくっていうのが大事なんですね、はい、OK です。それやっていきますね、はい、腎臓の腎のエネルギーをちょっと整えていく必要がありますね。でそれをやることによってファイヤー機能も整う。ちょっと先にセルフケアをお伝えしておくんですけど、ちょっと甲状腺機能ちょっと低下してるなっていう場合ですね、10円と1円を使う。これね、ご自宅でぜひやってほしいですね。小回ってツボがあるんですけど、ここね、左側の足首のね、内から骨の出っ張りから骨の出っ張りの下ぐらいですね、だいたい指1本ぐらい下でいいです。ここに10円を貼ります。はい、右の手首ですね。手首の骨の出っ張りがあるんですけど、この辺よりちょっと手前ね、大体指3本の3本目ぐらいに位置あります。デッケっていうツボですね。これだけでエネルギーが整うんですよね。それからですね、10円と1円これ貼ってます。でこれは甲状腺のあたり、まあ、この辺とかに貼っちゃいます、うん、これですね。さすがにこれで1日過ごせないんで、寝るときに貼っていただければ。すっごいわかる。すごいわかりますか。なんかここがワンワンワンっていう感じがする。まあエネルギーのバランス整えて。皆さんこれぜひやってみてください。これ、ね、やるといいです。
で結構ですねこの心臓とかこのね、うん深いところとつながってる経絡を整えます。そうなんですよ。なんか甲状腺低下してる人は、はい、あの脈がめっちゃゆっくりっ。そうなんですよね。うんはい、あの1分私30回ぐらい。30回。本当です。だいぶゆっくりです。34とか。34。それはちょっとエネルギーを置くときですね。これですね。心も。痛いというかエネルギーバンって入った感じですよね。ウェンって感じがする。なんかスポーツカー今ねあのエンジンスタート、はい、した感じですね。で今度ですね小腸ケア。おおこれ新しいな。ほうほうほう。これもズンときますね。ズンとき、うん、ズンときました。これですね4ケチです。4つの経絡をブワーッと動かしてエネルギーを改善していきます。これ痛いですか？痛い。5目、2個目。あ、めっちゃ痛い。2個目めっちゃ痛い。これですね、膀胱の経絡。ほぼ。あー。これ OK です。で、腎臓ですね。はい。はい。すごい、すごい。これでエナジーです。めっちゃ、おお。はい。すっごい。みんなね、もうこのエネルギー感じてほしいよ。足から手までエネルギーない。なんか馬100匹が走った気がする。馬100匹初めて表現ですけど。こいつめっちゃエネルギー感じる。はい。でもエネルギーさらに流しますと。は？4K なんで。じゃあ何？馬千匹馬もブロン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 って。編集大変だね。馬がまあ馬が走ってる。よろしく編集さんよろしくお願いします。今ドーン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 今走ってます。そんなことはないと思います。そんなことはないけどそんな感じがします。さらにですねリカバリーポイントっていうのがあるんですよ。リカバリーポイント、リプロダクトポイントですね。体をエネルギーで再生していくポイントが、OK、ここを刺激するとですね機能を回復していきますね。頭にあります。頭ってことは頭も良くなるかな。良くなりますよ。注目します。はい、どうぞ。うう緊張します。呼吸循環も整えた方がいいんでね。心拍数とかですね、まあ、落ちてますよね、うん、機能というかねブラディになってるんで、はい、それを改善していきますね。ここにツボがあります。頭皮です。はい、OK。 で免疫力もですね自己免疫疾患とかであるので免疫をですね整えていくっていうのが大事になりますよね、はい、整えますね。次にですね痛っ今、うん、頭に刺してる。はい、リカバリーポイントですね。リカバリーリプロダクトポイントですね。リカバリーリカバリーリカバリーポイントリプロダクトですね。リプロダクト OK です。 OK、ね、循環を改善させましょう。 OK 循環カモン。よいしょ。おっ、シューシューション、ね、シュー、そこね、響いたな。あと、これ、イミューンですね。そう、ぜひぜひ。免疫ですね。ぜひぜひ。これをバランス整えます。マイイミューンシステムを作ってください。はい、OK です。そこ、だいぶ痛かったけど、私のイミューンシステムが低下してるってことかな。で、ここ、うん、リプロダクトポイントですね。プロダクトポイント。おはい、OK です。OK。さらにここで電気を。やばっ。え、頭に電気？はい。え、なんかアメリカのホラー映画みたいじゃん。大丈夫です。血流良くなります。あ、本当？手足あったかくなります。OK。全然刺激自体は強くない。感じる程度ですね。OK、はい。もちろん薬でね、補ったりとかっていうのは大事なんですけど、うん、それで別にその機能を良くしてるわけじゃなくて足りないのを補ってるだけじゃないですか。それ体の機能を上げてあげるのが、ね、そうなんですよ。体の機能を上げるっていうのはこういう全身調整とかね、はい、肺治療とか結構向いてるんですよね。それをまだまだ
ちゃんと飲んでるけど、まあ、慢性的なものなんてどう付き合っていくかっていうところになるんですけども、うん、これ治療やっていくとですね、うん、落ち着いて結構症状をコントロールできますね。ですね。データ、うん、自分の体を信用したいし、ちゃんと動いてくれ。大丈夫です。OK。バランス整えて。OK。では、電気、カモン。何時間あれ？はい。今感じますか、足首。ああ、うん、来た。うわうわすごい、うわ、大丈夫ですか。頭の真ん中、てっぺんに感じますか。ああ、来た。オッケーオッケーオッケー。うおちょっと待って。あ、これ笑っちゃダメだよ。笑っちゃいけない。ああ、来た。うおすごい。すげえ。これで、全体、はい、脳神経から調整していくのが大事ですね。脳神経がコントロールして、活性体とか、視床下部とか、ね、甲状腺とか刺激していくので、これね、整えていく。脳の疲労を改善させていく。これ大事です。これで橋本病とか、バスド病とかですね、このバランスを整えていくので甲状腺機能更新とか低下とかどんどん良くなっていきます。大丈夫ですか。めっちゃすごい。これ不思議な感じ。不思議、はい、めっちゃ不思議。今バランスがもう止まっちゃってるんですね。人間の体ってこう波打ってエネルギーを流れてるんですけど、流れ悪くて止まってるんですよ、はあ、流れを良くしてあげてください。ウェイブ流れてるんだけども、硬くなって滞ってしまうと病気になったり、なるほどね。それが例えば耳周りにできたら耳鳴りになったりとか、難聴になったりとかしますよ。甲状腺のあたりだったら機能が更新しちゃったりとか低下したりとか、脳疲労を起こしてたりとかありますし、エナジーです。 4K 頭皮診ですね。スカルプアクパンクチューですね。ということで10分お休みいただきます。はい、10分経ちましたので針を取っていきます。ちょっとこのエネルギーが流れてきたんだけど、はい、これからマラソン走れるな。エネルギー上がってマラソン上がった。上がったわ。上がります。はいはいはい、じゃあ起きていただきます。すごいですね。ちょっとバランスを見てみましょう。あ、見ておきましょうか。はい、多いじゃないですか。もう一回これ楽にして、はい、楽多いですね。何も力さっきこう言ってました、ね、言ってましたね。かけていただいて、全身整えるとですね、バランスも整わし、はい、中側の血流も良くなったんです。ホルモンのバランスも良くなったんですね。本当に、はい、これ徐々に繰り返し治療していくと良くなってで、普段は足に、うん、10円、首に1円で、あとはできたら喉にも、喉にも、はい、ぜひ皆さんもやってみてください。これできますか。できます、はい、ということで、はい、他にも施術動画ですとかセルフケアの動画を配信してますので、次の動画も見ていただければと思います。チャンネル登録と高評価の方で応援よろしくお願いします。お願いします。エネルギー上げれば大丈夫です。エネルギーアップ。ということで、はい、他にも施術動画ですとかセルフケアの動画を配信してますので、次の動画も見ていただければと思います。チャンネル登録、高評価で応援よろしくお願いします。下噛んだ。なんだ。なんだ。噛む。ということで。